タルタリアの近接モード、果たして通常攻撃なのか、元素スキルなのか、どっちなんですかと。どうも皆さんこんばんは、クリノです。さあ今日はタルタリアのそんな疑問について、検証、がっつり検証していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。目次はこんな感じになっております。まずは最適の武器に関して、弓蔵と絶弦。こちらで火力の比較をさせていただきます。弓蔵の場合は武器の固有ステータスに通常攻撃プラス 60%。まあ、精霊なんか上げてますけども、かなり強いものがついてます。で、絶弦の方は、元素スキルや元素爆発の威力がプラス 40%。こちらもかなり強力なんですけども、もしタルタリアの近接モードが元素スキルの扱いのであれば、弓蔵のスキルは死んでくるんですね。その場合、ビビったるもんですけども、絶弦の方が上になってくるんですよ。で、さらに実現には元素熟知が盛られてますんで、そこで火力が盛れると。ただこの近接攻撃が通常攻撃の扱いのであれば、弓蔵はかなり強いですよね。まずそこを結構時間はかかりますけども、がっつり検証していきます。すごいことがわかるんでね、最後まで見ててください。そしてお次は、通常攻撃のスキルを上げても、近接攻撃の火力が上がっていくのかどうかっていうところも検証します。さらに生物で物理ダメージバフが乗ってくるのか、剣闘士のフィナーレの効果が乗ってくるのか、そこも検証します。その他リンゴ棒や生物でスキルがリセットされるやつがあるんですね。そういうところについても検証していきたいと思いますので、よかったら最後までお付き合いよろしくお願いいたします。それでは検証中のクンヒロが喋ってるので、かなりボソボソ独り言のように喋っておりますが、その点ご了承いただきたいと思います。それでは行ってみましょう。地脈効果は感電反応なので、特に今回の検証では関係ありませんと。では行きましょう。まずは通常攻撃から。324 324、衝撃で324ですね。そして近接モードになって433 433 433と。ここで気になってくるのが狙い撃ち、頭に当てましょう。1009ですね。クリティカルで頭に当てると1009が出ます。この時の火力が絶弦とどう違うのか、あ、てか1009だからこの効果も109なのか。なるほどなるほどなるほど。ということは今おまけで分かったのは、狙い撃ち射撃ダメージマイナス 10% されていて、ただそこに弾流1000が発動して、その火力はフルチャージの 143% の10分の1 14.3% で、これを強化するとフルチャージが 155% で 15.5。 あ、なるほど、そういうことだったんだ。ではお次、武器を絶弦に変えます。レベルも突通状態も同じですね。そのまま武器が変わるだけです。生物もなし、いきましょう。まずは通常攻撃から。151、かなり下がるね。151、なるほど、こんなにも下がるんですね。はー、でこっちは216 216 か。216、おっとこれは弱いな。さっき300ぐらい出てたもんね。216、あー、これはちょっと意外な結果だ。めちゃめちゃ意外な結果だこんなにも火力下がるんだ。で、狙い撃ちいきましょう。数字出ないんだよな、これ。よいしょ。820。はい、820の54。はい、今分かったことがあります。さっき弓蔵の時に狙い撃ちをした場合は、1009のダメージが出ましたよね。で、それっていうのは、狙い撃ちのダメージがマイナス 10% されてる状態？弾流1000のダメージが、さっきとは比率が若干違ったよね。ってことは狙い撃ちのダメージ 10% 反映されてるが、弾流1000の方にはその狙い撃ちのダメージマイナス 10% っていうのは乗ってないということだよね、これ。で、もう一つ分かったこと。形だけ見るとそんなに差は出てこないのかなって思ったんだけど、弓蔵の414、攻撃力プラス 34.1%。 この数字と絶弦の414と武器効果の元素スキルプラス 42% の部分、ここだけを比較すると弓蔵の方が火力が上になってくるわけだね。まあ、そもそも弓蔵っていうのは攻撃力がプラスされてるので、そういう風に火力がもともと高いと。ただ武器の固有のアビリティの方が無駄になってしまうので、そこどう考えるかだね。あー、なるほどな。ちょっとうんこするわ。うんこうんこ。小さい家に、やべえ、めちゃめちゃケツから血が出たわゲームやりすぎ。うわー、しかも柴田の動画見ながらうんこトイレするのが日課になってきて、やべえ。いよいよ俺もやべえとこ来た次検証したいことがもう一個あって、この絶弦の元素スキルプラス 42%、 これって乗ってないのかなっていう風に思ったんだよね。一応この状態でも比較してみましょうか。元素スキルがどれぐらい変わってくるのかね。それで圧倒的にこっちの方が高かったら、やっぱりちゃんと乗ってるんだなって感じだね。絶弦の時の攻撃力が212ぐらいだっけ。あー、142か。全然弱いねさあこれで殴るとドン203。あれ203でしょう。さっきさ、ちょっと待って、さっき絶弦の時ってちょっとこれ変えれないからなんだけど、203
230とか240ぐらいじゃなかった？逆にそんだけしか変わらないのかな。いやこれちょっと誰か検証してほしいんだけど、逆にそれだけしか変わらない？弓蔵の元素爆発の火力2237ぐらいだね。はい、では絶弦の、元素爆発の火力いきます。2245。おっと、ここで逆転したぞ。ここで逆転したね。いや、やっぱこれ乗ってない気がするな、これ。いや、乗ってない気がしてきたよ、俺。ちょっとこれバグ疑ってますね。216だもんね。いや、おかしい。おかしい。これ絶対乗ってないと思うわ。ちょっと待って。ってことはね、今の現状だと、この変形します。ここから殴ってくうちのやつは、通常攻撃に加算されてるってこと？そうしないと俺の中で辻褄が合わないんだが。いや、そうしないと辻褄合わないぞ。え、どういうこと？ちょっと待って、めっちゃ複雑だな。バグなのか、それともそういうことなのか。え、どっちだ？ちょっと待って、どっちだ？だって一応コマンド的には、丸？ PS4 で言う丸で打ってるんですよ。ちょ、ボタンの配置見てほしいんだけども、ここのコマンドに順応してるっていう風に考えるのであれば、この初撃は520乗ってるでしょ。初撃が520。そこだけ、元素スキルの扱いなんですよ。で、そこからは通常攻撃の扱い。それなら俺、辻褄が合うわ。そういうことか。待って、ちょっと検証しよう。520でしょ？で、ここで弓蔵にして、520を上回るはずなんだよね。今までの効果であれば。これで520を上回らないのであれば、そういうことでしょう。お、ちょっと待って、気になるな。だって、元素爆発では、絶弦の方が上だったから。いくよ。518! お、そういうことじゃね？ちょっと、2の違いだけど。でも、今見た。そういうことでしょ。うわ、じゃあ弓蔵超強いじゃん。うわ、そういうことだ。ちょっと待って。興奮めっちゃしてる。話をちょっとゆっくりまとめよう。まず今回の動画でいろいろ検証してきましたが、通常攻撃、弓を単発で撃っていく分には弓蔵の方が圧倒的に火力が上。そして元素スキルで近接モードになってまるで殴っていくに関しても弓蔵の方が圧倒的に火力が上。ただ元素爆発と近接モードに入る初撃、バーンっていう感じの、あの切り替わる瞬間のタイミングだけ、絶弦の方が攻撃力が上になってます。ってことは、基礎攻撃力が同じで、効果が違うだけだよね。34.1% の部分と、元素スキルと元素爆発のダメージが 42%。で、このパーセンテージだけ見れば、絶弦の方が、スキルと元素爆発に関しては高くなってくるはずなんだけども、今検証した内容で見ていくと、弓蔵の通常攻撃のダメージプラス 60% が乗ってるよね。これ。乗ってる。ちょっと待って。今考えたら計算すりゃいいんだ。はい、今ね、電卓で計算してきました。ちょっと、わけわかんない計算してるかもしんないけど、絶弦の攻撃力414。で、元素スキルのプラス 42% が乗ってないという仮定をします、まず。で、その段階の近接攻撃の威力が、初撃で216ね。で、そこから弓蔵の攻撃力プラス 34% プラス、通常攻撃のダメージプラス 60% 合わせてみました。まあ、94.1% ね。で、それを乗せていくと、計算式ちょっと、違ったらごめんなんだけども、それを単純に乗せていくと、216から419まで上がりました。ってことはさ、やっぱ乗ってるでしょ、これ。いや、じゃなきゃおかしいもん。乗ってるよね。で、多分だけど、狙い撃ちの射撃のダメージマイナス 10%。これ、銃撃のダメージはマイナスされるんじゃないかな。とは思うんですよ。そこまでちょっと検証難しいんだけども。いや、でもそういうことだな、これ。やべ。これ、神動画じゃん。すげえこと発見した。で、次気になってくる。ちょっと待って。今一つ目だからね。ちょっと待って。この検証に何時間かけてんの俺。今一つ目です。で、二つ目。この荒波の攻撃力は、通常攻撃力に依存しているのかどうかってところね。今の弓蔵の解釈だと、通常攻撃力のスキルを上げていけば、荒波の攻撃力も上がっていく計算になっていくんだけども、まあおそらくそういうわけではないと。ここのダメージ計算式は、おそらくこのスキルに変えた時に、こっち側にこのスキルの方が移行すると。そういうことでいいんだよね。だから、掛け算とか足し算とかされるわけじゃないとは思うんですよね。ただ一応やってみましょう。今弓蔵で433の火力が出てたんだけども、このスキル1個上げます。はい、そうすることによって若干攻撃力が上がるんで、433よりプラスアルファになってれば、ってことだよね。はい、まず通常攻撃。ドン。357に上がってるはずです。で、狙い、待って。これ変形して、ほい。433、あー、変わんないね。ってことは、通常攻撃のスキルの方を上げても、全くそれ意味がないと。うわお。いやー、楽しいなここまで来ると楽しい。ってことは、通常攻撃あんま打たない場合は、
あ、でもまあ撃たない場合はないか。そもそも変形してあれだからクールタイムがあるからね。でも火力を上げていきたいならこっちを上げていった方がいいってことだね。はい、わかりました。それではお次いきます。近接モードの場合は物理ダメージバフが入っているのかどうかってとこだね。これに関しては白文字が物理ダメージで、水色だったら水、氷の色だったら氷、風の色だったら風の色みたいな感じで分かれてるんだけども、念のため確認しましょうか。もしこれで少しでも火力が上がってるのであれば、物理ダメージバフを盛る構成もありなんじゃないかなと。今生物のステータス見てください。物理ダメージバフが 34.5%、 回心率が防御がってなってます。攻撃力に関しては一切上がってない状態になっております。はい、通常の弓454に上がっております。で、これで変形して433であれば、はい、433ですね。はい、433ということは、この時のダメージは水元素のダメージになってるということですね。物理ダメージバフを上げてもいくら上げても関係ないと。ちなみに物理ダメージバフじゃなくて水元素ダメージバフに変えてみましょう。ちょっと攻撃力プラス31されてるものなので火力の差が出てくるんだけども、一応おまけとして載せておきますね。はい、いきます。うおー、めっちゃ上がってる。544、433から100ちょい上がってますね。はいはい、わかりました。ってことは水元素ダメージ系を上げていくと、やっぱり火力がどんどん上がっていくってことだね。はい、それではお次、徹底的に検証していきたい、はい、それではお次、徹底的に検証していきたいと思いますので、こちらもやらさせていただきます。剣闘士のフィナーレ。これの4セット効果が反映されるのかどうかってことですね。タルタリアは弓キャラクターなので、普通であれば反映されないんですけども、近接モードになった場合、もしかしたら弓が片手剣とかの反映になってるかもしれません。要するに、通常攻撃ダメージプラス 35% が乗ってくるかどうかってことだね。これが乗ってくるのであれば、剣闘士のフィナーレはマジでやばいです。まずは、ありの状態から試していきたいと思います。検証の方法なんですけども、生物のステータスをちょっと調節しました。まず、剣闘士の花と羽、砂時計、で、ここにさっきの水元素ダメージバフを入れておきます。で、頭だけを変えます。頭のステータスが回心率プラスと回心ダメージプラスと HP なので、これを外しただけでは回心が出ない状態であれば攻撃力が変わらないと。で、もし4セットの時の方が火力が高かったら、それ乗ってるってことなんだよね。これを外せば攻撃力プラス18になるだけで、4セットの効果がまあ死にスキルであれば変わらないはずだもんね。ってことで検証していきましょう。まずはありから いきましょうか。ではいきます。760ですね。はい、回心出ない状態で760の火力が出ております。それではこれで生物を外しました。剣闘士のフィナーレの効果が4セットが消えました。これでいきます。いやー、緊張すんな。これで乗ってたらマジで革命的なんだけどね。さあいきます。760から、うわー、変わってない。ということは、この状態でも武器としては弓の扱いになってるわけですね。はい。それではまとめ入りましょうか。はい、それでは今回の動画の内容をまとめさせていただきたいと思います。今回の動画は、タルタリアの火力、スキル、近接モードの場合の火力を上げていくためにはどうしたらいいのか、本当に通常攻撃のダメージプラスは乗ってこないのか、スキル攻撃の関西になっているのかっていうところを確かめたかったんですね。で、その結果、発動の瞬間は元素スキルと見なされて、丸で、コマンドで通常攻撃のところで押して丸、その攻撃に関しては通常攻撃のダメージと。いう認識になってるそうですね。いや、これがね、分かっただけでも大きい。めちゃめちゃ大きいね。ってことは安心して弓蔵を担げるわけですよ。まあもしかしたらね、この政府とかの方で元素爆発をガンガン回してた方がいいかもしれませんけども、現状これと。で、近接になるんだけども、剣闘士のフィナーレ等の効果は入ってこないよってことですね。なのであくまでも武器の認識は弓ということです。そして近接モードの火力を上げるために、通常攻撃の方のスキルを上げていっても意味がないよってことですね。弓モードの火力の時はこっちのスキル。近接モードの火力はこっちのスキル。それを上げていかないと火力が上がっていかないってことですね。そして補足があるんですけど、祭礼の弓に関しては効果がありませんでした。これ何回もやったんだけど、まあ要するに、この瞬間に当てないといけないと思ったんだけども、それでも右下のところにて、これスキルのクールタイムが発生してないんですよね。まだ戻した時に発生するので、戻した時に攻撃反応があればもしかしたら発動するのかもしれませんが、この変身のタイミングは意味がないですね。で、さらにこの状態でも意味がない。これでいくら殴ったとしても、最大の弓の効果は乗りませんでした。で、このリング棒の方なんですけども、通常攻撃と狙い撃ちの射撃が命中すると攻撃ちょ、もう1時間半ぐらい取ってるからさ、ごめんね。命中すると攻撃力プラス 4%、 通常攻撃速度が 1.2%、 それが40までかかってくると。まあなかなか強い武器なんだけども、ここの通常攻撃と狙い撃ちの射撃が命中するとっていう部分もあるじゃん。本来であればこういう風に弓を打ってね、こう加算されてくるんだけども、近接モードになってこれで殴ってもちゃんとつきました。ってことはやっぱりこれ通常攻撃の認識なんだね。ただですね、この武器は物理ダメージバフが乗ってるのでおすすめはしません。
ここでかもし水ダメージバフだったらめちゃめちゃ相性良かったんだけども、物理ダメージバフなので、まあ、タルタルの専用武器という風にはならないですね。あーちょっと、あ、もう一個だけやらせてほしい。ごめんね、めちゃめちゃ長いこと付き合わせて申し訳ないんだけども、この生物ハクトという呼び方っていうのかな、ハクトっていう生物があって、これは2セットつけると元素スキルのダメージがプラス 20% されるんですよ。ただこれっていうのは今回の検証分かったんだけども、元素スキルダメージじゃないので通常攻撃ダメージになってくるんで、これは意味がないよね。ただその4セット効果、敵を倒した時 100% の確率で元素スキルのクールダウンをリセットできると。これちょっと検証してみましょう。これ乗るのかどうかっていうのがね。はい、まず元素スキルなります。この状態で敵を倒すと、戻した時にクールダウンがないってことだね。さすがにそれはないと思うんだけどな。はい、倒してます。倒しました。そしたらドンですよねクールタイムありますよね。でしかも今見てもらった通り、分かる通り近接攻撃で殴ったのにこのリング棒の効果発動しましたね。このリング棒の効果発動するときはこのこれ剣のマークがくるくるって周りにつくんですよ。はい、ということで今回の決勝これで以上かな。少しでも参考になったという方だけでいいので、よかったら高評価ボタン押していってください。他にも原始の動画たくさん上げてますので、よかったらそちらもご覧ください。それでは次回、てかまあタルタリア使ってる人どれぐらいいるんだろうな。タルタリアをガチでその可能性を見出していって、まあちょっと今回の方が長いんでダマなしはよしましょうか。はい、ということでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。それではまたね、バイバイ。